ローカル線、日本の美しい景色を走り抜けるどこか懐かしい列車。四季折々聞き込みだけで沿線の絶景、美食、いい宿、地元の人しか知らない名所を見つける旅。心のふるさとへ、さあ出発です。今回の旅の舞台は、今年3月に全線開通した三陸鉄道リアス線。美しい海を眺め、山の息吹を感じながら列車は走ります。ああ、ありがとうございました。わあ、すごい景色。わあ、本当だ。旅人を迎えるのは三陸の絶景。うん、ものすごいうまい。贅沢を感じますね。もちろん海の幸も思う存分、贅沢三昧。あ、広いな、これな、広い。復興に向けて頑張る人たちとも出会いました。聞き込みならではの体験も。しかし、そう、ヒューカンディ、ひなひな。電車止まってないよね。旅は今回もまた予測不能。すごい匂い、苦しい。一体どんなトラブルに遭ってしまったのでしょうか。それでは参りましょう。出発ローカル線、聞き込み発見旅。ゆっくりできました。ものすごいゆっくり寝て、朝早く起きすぎて。大丈夫でした？朝の結構朝日が眩しくて、早く起きて朝風呂とか行っちゃったりしました。すごいですね、アクティブですね。おはようございます。旅の目的は地元の方に聞き込みし、10の名所のオリジナルガイドマップを作ることです。よかったですね。タイムリミットは5時までだから。5時、だから6、7、8時間ぐらいありますね。やめましょうか、今日一日。すごい天気ね、昨日と全然違いますね。あれ、待合室ですかね、あの透明のね、あん中でね、昨日ね、ちょっと雪待ちしてね。そうですよね、結構降ってましたもんね。そうね。あ、近道あったじゃないですか。近道あった。ぐるっと回ったもんね、昨日。ありますね。ここなん近いじゃん、ここもう。どこ行きましょう。うちらほら、一歩ずつなんか来たから、行ってみます。この岩手船越。行ってみますか、隣の駅。ね、隣。2日目最初の目的地はお隣の岩手船越駅に決定。昨日に続き堅実な作戦です。はい、ちょっと、まあ、たまにはそうですね、先頭車で。およそ8分山あいを抜け、岩手船越駅に到着。さて、あ、時刻表。あ、時刻表。すごい。11時30分。2時間ある。2時間。さあ、まずは人探しですね。人探し。お店があるんでちょっと聞いてみますか。はい。こんにちは。ちょっとお聞きしたいことがあるんです。あ、こんにちは。おはようございます。なんかこの駅周辺でなんかおすすめの場所ってありますか？今のところだとクジラ館ですかね。え？クジラと海の科学館。それはなんかクジラの。クジラのあのなんだ。こ、こ、
骨格標本とか実物大の模型とかあるんです、はい、それで津波で、はい、そこもだいぶそのクジラもの高さまでなんていうの3階のラインの高さかな、はい、そこまで波が来たんですけど、はい、それこそ復旧して、あ、いいですね。で三陸鉄道通ったので、はい、結構そこに行かれるお客さんが多いんです、はい、多いですか、はい、あれここからどれぐらいかかりますか。10分ぐらいで行けると思いますけど、はい、そこ駅ありますよね、はい、で踏切があって踏切降りまして、すぐ左に入る道があります、はい、そこを歩いて線路沿いに歩く格好になって線路沿いを、はい、どうもすいません、ありがとうございました。助かりました。よかった。クジラとね、なんか面白そうですね。いい情報を得ましたね、早速。あ、こっちか。あ、看板がありますね。あ、少し隠れてるけど。近道ですよ。あ、本当。あ、本当。あ、近道。あ。ん？あれかもしれない。あ、なんかちらっとなんか文字が見えてきましたね。缶、はい、みたいな字が見えっていうか、あんなドーム状の家ないから。でもこれだよね。これですね。これじゃなかったらこれは何だって話だよね。まあでも科学館って書いてあるような、ええ、ちょっと目がそんなに良くないんで。あ、そっかそっか。あんまり、まあでも時間がたくさんあるんでね、2時間あるので、うん、しかも10時からかもしれないからね。そうですね、うん、え、開いてます。津波ってここまで来たってこと。はあ、はあ、かもしれないですね。え、ここまで来たんだ。はあ、開いてますか。ちょっと待ってくださいね。あ、9時から。あ、じゃあ開いてますね。毎週火曜日が休館日。おいで。おお、怖い。おお、ラッキー。すいません。ああ。ちょっと交渉しましょう。ね。すんなりと撮影許可をいただき、館長さんに中を案内していただけることになりました。平成4年にオープンしたクジラと海の科学館は、震災による津波で閉館を余儀なくされました。しかし2年前に再オープン。クジラのことなど三陸の海について学べる自然科学館として親しまれています。見てきた。あ、おお、マッコクジラ、これ原寸大に復元したモデルなんです。こんなに大きいんですか。でこれから行くとこれの骨が、はい、展示されています。17.6m。 あのマッコクジラにすれば世界、まあ、最大級に近いっていう。この科学館がある山田町は昭和62年まで商業捕鯨が行われていたクジラの町なのです。これ本物ですか。うわ、すごい、でかっ。大きい。でこっち向こうがあのハクジラで、あのマッコクジラなんです。こっちがミンククジラ、うん、ミンククジラ、で、あのヒゲクジラ、だからクジラにはハクジラとヒゲしかないんですよ、はい、あんなのですね、ヒレが。これ手みたい、ほんと。もともと祖先がカバの投影にあたるって。カバの、カバなんですよ。あ、じゃあもしかしたら陸から海に戻ったかもしれない。陸から海に進出して、はい、で必要ないこういったあの手なんかは短くなっている。なくなから退化って思うんだけど、はい、我々こう進出したことによって進化してきたっていう。進化っていう言葉ですか。そうですね。こういう感じで、ちょうどここまで津波浸水しまして、うん、え、大丈夫だったんですか。これはね、大丈夫だったんですよ。あのすごい海藻とかでもすごい汚れしてよかったんだけど、はい、骨はね一個も欠落してないって落ちなくて、多分吊るしてあるんでこう、あ、揺れた、揺れたんですよね。そういうことか。だからこのクジラが骨格標本なかったのはここなかったです。あ、
どうしようがっていうのがありまして、ドゥエルヨーロッパを共演しながらやったんですけど、ただこれ残ってたから、ね、世界的に貴重な資料なんで、これだけ残ってるのにこれを廃棄するわけにいかないっていうことで、それで今こういうふうに復旧したんですけど、だからクジラ館がクジラに助けてもらったって一般展示のほか震災の記録を伝える展示もありました。ああ、うん、これクジラ館なんです。ああ本当だ、前今工芸になってますけど、うわ向こうの燃えてるし、これはねちょうどあの山田町の方の火災の、はい、よくこれを掃除というかね、え復興しましたよね。復興しましたね、これね。あ、これちゃんと見とこう。すごい大変だこれ、本当ですね。この瓦礫をどっかに持っていく、ちょっと絶望するよね。どうやって掃除しようって、展示だけでなく企画展やイベントも催されるクジラと海の科学館、子供から大人まで楽しめる施設です。名所登録7つ目は三陸の海が学べるクジラと海の科学館に決定。ありがとうございました。ありがとうございました。これ駅の方向をちょっと教えていただいてもいいですか。駅はね、はい、こっちから行った方がいいですね。あ、そうですか、はい、あ、なんか次の列車までは時間があるため、さらなる名所を聞き込みすることに。あれ逆だよね。逆ですね、うん。あれここ当たったんで僕たち。いや、ここでしたっけ。ここか、ここだ。あ、そうですね、ここですね。あそこが駅ってことですよね、今電車が止まってるから。はいはいはい。あれここ当たってないな。あれここ渡ったんだったら、ここでもう見えてるはずだもん、あそこは。あ、じゃあもう一個向こうだ。あ、でもこっちからでも行けるのかな。大丈夫ですか、行っちゃいますか。山の方行かないかな。チャレンジしてみます。行ってみますか。行ってみますか。こんにちは。こんにちは。あ、この近くになんかここ行ったら面白いよって言って場所とかないですか。面白いっていうか、なんか今ご飯も夜食が来ていますが。あ、ご飯も夜食が。あ、だからちゃんとしっかりセットされて。あ、いやいや、こんにちは。こんにちは。なんでこんな田舎で来たの。いや今ね老人だわこの辺でちょっといろんな人に聞いて、うん、おすすめの場所行って、そこを見に行く。え、おすすめはねえない。ない、なんかお寺とか神社とか、なんかそんなみんな津波で飲まれて。あ、飲まれちゃった。あ、そうか、大変な。お寺建てべして、はい、みんなから寄付やずめでんだけど、どちらに建てようとするんですか。たちなんだけど。あ、そうですか、うん。あ、今もう作って最中ですか。まだ、うん、行ってみる。行ってみます。行ってみれば、うん、ここずっと下がってくるから、はい、うん、で下がっていくとあるんですか。うん、わかります。まあ辻が漏らさってだけど、はい、まあ、改造寺、改造寺って書いてあるから。改造寺、うん、どうも。すいません、ありがとうございます。こんなどこと来たの、はい、ご苦労様です。そっか、お寺や神社や流されちゃったんだね。書いてあるって言ってましたね。書いてあるって。看板か何かがあるってことですかね、うん、あれ本当に着手したばっかりのここじゃないだろうねここですかね。ここはまだちょっとなんかあれだよな。あと何分ぐらいですか。今11時前なのであと30分分ぐらいって考えた方がいいです ね。あと10分歩いてなかったらもう帰らなきゃいけないですね。こんな、ま、離れたところに作るかな。あれかな、あれでも、あれだもんな。もしかして本当さっきのトラクターがあった場所ですかね。ちょっと諦めますか。そう、看板ないですね。看板ないんだね。看板があればあそうかって言えるんだけどね、うん、その辺まで行ってなかったら帰りますか。そうです ね。い
ちょっと間に合わないな。間に合わないですね。逃したら大変なことになりますからね。ああないわ。ない。誰がいれば来てるんだよね。あ、あ、来い。ああ、向こう行ってしまった。そっか、誰もいない。聞くに聞くしろ。何もない、手がかりが。結構クジラのことでゆっくりとのんびりと見ちゃいましたね。面白くって。あ、館長はやっぱりああいう話をしてもらうとすごい分かりやすい ね。本当ですね、うん。結局お寺の手がかりになるようなものは見つけられず、駅に引き返します。あー、よかったよかった。はいはい、次どこ行きましょう。次は、ああ何もなかったじゃないですか。なかったですね。だからもうこの駅を飛ばした方がいいんじゃないかと。一個飛ばしの山高、うん、ねえ、どうぞ、ね、陸上山田。次の目的地は2つ先の陸中山田駅に決定。終着の宮古がだんだん近づいてきます。人の子供っぽいからあっちなんだろうな、多分。やっぱりな、やっぱり地元の子供はよく知ってるわ。開けてますよね。開けてますよ。あ、まず何時か見ましょうか、はいはい、今が11時45分なの。次1時6分あ、こんにちは。本物、ね、この辺でなんかおすすめのなんかお店とか、 なんか場所とかないかないですか。あ、それ食事でも、はい。皆さんがよく行くのは見事って言っても何十年もやってるお店があるんだけど。あ、そうか、地元の人がよく行く。海鮮とか、はい、とんかつとか。とんかつ食べたいの？あ、あります。とんかつだったらそこの竹縄のカツカレーとか美味しいですけど。どっちがいいですか？いいですよ、カツカレーでも。いいですか？昨日海鮮食べたんで。そうですね、あそこもお店なんですけど。あ、そうですか。こないだもテレビで映ってた。本当？あ、じゃあ麻婆カレーとか。麻婆カレー、じゃあか、あそこのカツカレーか麻婆カレーカレーと、あとなんだっけ、酸っぱいラーメン、なんていうの、サンラータとかみたいな。あ、そうですか。ありがとうございます。ありがとうございます。綺麗だ、テレビで。また、はい、おみやさんです。おみやさん、今やってますもんね。ありがとうございます。まずは席が空いているかですね。そうですね。でも、まあ12時前でしょ。ギリ12時前です。じゃあ、まあ、大丈夫かな。あ、これか。看板がなんか立派ね。え、竹縄。あ、でもほら、お客さんが入ってくわ。入ってきますよ。本当だ。あれ、しかも車がいっぱいあるってことは意外に混んでるんじゃないですか。混んでるのかな、この時間。こんにちは。あの、今空いてますか？空いてますよ。カメラとか回しても大丈夫ですか？あ、大丈夫です。本当ですか？はい、あ、大丈夫です。どんな感じなんだろうこれ。こんにちは。川井さんですよね。あ、そうです。こんにちは。ありがとうございます。あ、どこ空いてますか？あ、どこでもいいですよ。いらっしゃいませ。あ、じゃあ座敷の奥行きますか？あ、そうですね、空いてますね、座敷。こちらのお店の店名は縁も竹縄ですがの竹縄から取ったんだそうです。
あなんかカツとんかつ食べたいなやつら、カツカレーありますよって言われて、うん、ありますか。カツカレーありますよ。じゃあ僕はカツカレーください。あ、わかりました。私はこの麻婆カレーって、はい、あの有名なんですか。結構有名です。じゃあこれいきましょう、はい、お待ちどうさまでした。あ、どうもカツカレーです。はい、あ、僕です。はい、失礼します。おいしそう。カツカレー、ユーミーですね。三陸鉄道リアス線聞き込み発見旅、陸中山田駅のお食事処で美味しいと評判のランチをいただきます。じゃあ僕はカツカレーください。あ、わかりました。私はこの麻婆カレーって、はい、あの有名なんですか。結構有名です。じゃあこれいきましょう、はい、と餃子は食べますか。あ、大丈夫です。餃子は一つください。餃子一枚ですね。お願いします。こちらのお店は中華や丼物を中心とした食堂ですが、岩手産の豚肉にこだわったとんかつも人気。ボリュームがあるため若者を中心ににぎわっています。お待ちどうさまでした。あ、どうもお疲れです。はい、あ、僕です。はい、失礼します。メニュー、美味しそう。ボリューミーですね。ボリューミー。毎日とんかつ食べたから家庭の味なんですよ、これが。懐かしい家庭の味、本当に食べたかったんです。あ、うまい。あ、美味しい。またお店で食べるのと家で食べるの違いますしね、うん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 、あ、美味しい、うん、いただきます。美味しい。お待ちどうさまでした。うん、当店自慢のマーカレー。うん、すごい大盛り。大盛りじゃないですか。結構ボリュームありますね。ね、すごい。うん、あ、辛い。辛い。食べた。あ、カレーだ。あれ？カレーの味がしますよ。ちょっと食べてみてください。失礼して、じゃあ、どうぞどうぞ、行ってください。もっと行ってる。俺、カレー食べてたから、それはカレーの違うスプーンもらってみました、ちょっと分かんない。カレーだと思いますよ。でも俺、このカレー食べてたから、うん、どっちのカレーの味をしてるのかが分からない。お口の中、ゆすいでください。看板メニューの一つ、麻婆カレー。名前の通り麻婆豆腐にカレールーを加えた一品。しかし、なぜこの組み合わせが生まれたのでしょうか。すごい美味しいんですけど、はい、麻婆豆腐とカレーをなんで混ぜたんだろうって話になって、はい、あのまかないやってて、いたずらにね作ってて、はいはい、そしてこれどうかなって、それからが人気になって、いろんなところから食べに来てくる。あ、そうですか。はい、うん、で今ではね、結構いろんな遠くからもね食べに来てくれます。はい、いや、美味しいです。ありがとうございます。斬新な発想ですよね。そうですね、どこにもないからね。名所登録8つ目はオリジナルの麻婆カレーが人気の竹縄に決定。どうもすいません、ごちそうさまでした。ありがとうございました。はい、ごちそうさまでした。あー、あー、なんか最後まで、あ、どうもありがとうございました。気をつけて。はい、ありがとうございます。何もね、できなくてごめんなさい。いやいや、もう本当に美味しかった、ありがとうございます。よかった、いいとこで降りた。本当よかった。いやいやいや、これね、次今が6個か、うん、ものすごい分かりやすいのは、ほら、都短大ってあるじゃないですか。ああ、短大があれば何かね、ありそうですね。ね、ありそう。そこ行ってみましょうか。ね、じゃあちょっとチャレンジしましょう。はい、次の目的地は八木沢都短大駅に決定。
すいけ、はい、どうぞ。ありがとうございます。自販機もある。あ、初めて見た。電車の中に自販機なんて。本当だね。へえ。なかなかないね、自販機ね。ないですね。こんにちは、地元の方ですか。ああ、いらっしゃいました。あ、よかった。ちょっとお聞きしたいんですけど。はい。あの宮古短大のあたりに行ったことありますか。あの新興住宅地だと思いますけど。住宅地。違うかな。すいません、ありがとうございます。ちょっと実は次ですよ、次の駅。じゃあちょっと一応外から見てみよう。そうですね。外じゃ中から見てみようか。八木沢宮古短大駅はリアス線の開通に伴い新しくできた駅です。外国の人がいるってことは何か観光地があるかもしれない。知らないですね。まず時刻表ですよね。ここだ。なんで次15時43分。19時。2時間くらい。こんにちは。こんにちは。この辺の方ですか。はい。職場が。なんかこの辺でなんかおすすめの場所とかなんか。何がありましたっけ。意外とね。ここなんとか短大前ですよね。はい。短大ってどこなんですか。あれですか。ああ。行ってみてください。今学校やってますかね。どうなんだろう。春休みなんですかね。ああでも行ってみる価値ありますよね。ちょっと行きましょう。じゃあこっちからは行けないってことですか。こっちからも行けます。もう少しあっちに行きはあります。じゃああっちの方がいいですよね。ありがとうございました。ありがとうございます。行ってみよう。すげえ遠回りだなこれ。ねえ、一本なんか道作ればいいのにね。そのうちできるかもしれないですよね。ちゃんと不便じゃないですか。不便だよ。あの踏切渡れそうですよね。あ、本当だ。踏切があるってことだね。あ、よかった。あの電車の中の誰か人が、あの女性の方が、うん、住宅地ですよねとか言ってた。ああ言ってました ね。やっぱりどんどん立ってきますね、家がね。住宅があるってことは何かしら他の施設もありそうだったりしますけど、ね、一応大学目指してましたけど、うん、途中でね、うん、誰かいやいや何かありますよってなったらね、そこ行ってもいいし。そうですよね、うん、自転車屋さんあるから自転車屋さんに来てみますか。ああ入ってみるか、ね。道中で見つけた自転車屋さんで聞き込みします。開いてますね。こんにちは。ちょっとお聞きしたいことがあるんですが、はい、この辺でなんか。この辺では何もないな。他大学があるぐらい。この辺商売やってる人誰もな いない。うちぐらいで、うん、はい。今日は入学式かな。ほう、うん、なんかやって終わったかな。どうだろうな。そんな感じかな。そうですか。入学してからなんかあるんじゃないかな。はい、ありがとうございます。はい、すみません。はい。ああ、そこから入ってくんだ。ああ、もう少しですね。もし今日が入学式だったとしても、うん、みんな帰ってる時間なんですよね。もうだ、入学式なんて9時とか10時からでしょ。ねえ、午前中には確実に終わりますからね。やばい、疲れてきた。昨日からの疲れが。ねえ、あ、寮がある。あ、寮なんだ。じゃあ駅から。こんにちは。っていうわけじゃないんだ。あの短大生ですか。
今いろんなところを旅してこの短大でなんかおすすめのなんか大学の許可取ってないんですか。はい、全然取ってないですね。これからです。事務局行きますか一緒に。あ、いいですね。寮住まいだという2年生の女性に事務局まで案内していただきます。撮影許可はおりますかって聞いてます。あ、ありますかね。ひとまず事務局入り口での撮影は OK いただきました。大学職員の方に駅周辺の情報を聞き込みします。はい、はい、大丈夫です。それこそあの駅ができたのがこの最近のニュースぐらいなので、はい、ちょっと歩きますけどトンネルを抜けた先にあのマリンコープドラっていうお店があって、あの、まあ、盛況なんですけど、はい、あの建物があの船の形をかたどった盛況とか、下に降りて右にずっと歩いていくと、はい、ちょうどファミリーマートが見えてくるので、はい、そこが見えたら今度左にこう橋がかかっているので、はい、その橋の方ずっとまっすぐ行くとトンネルがあるんですよ、はい、でそのトンネル抜けた先なんですけど、はい、ただ結構歩きます。そのトンネルまで行くのもちょっとかかるんで、かかるんだ。1時間って考えるとちょっとギリギリかもしれない。アウトかもしれない。うん、歩くにはちょっと遠いかなという感じがしますね。わかりました。1時間、じゃあ一応行ってみる。本当に忙しい時すいませんでした。ありがとうございました。そのトンネルって歩けるんですかね。あ、多分歩けるんですかね。プラス おすすめするから。歩けなかったら最悪でしょ。ファミリーマートがすごい遠くに見える。ファミリーマートまでは軽く行ってたもんね。まずファミリーマートを曲がるともう本当そこから遠いですよみたいなね。あれですかね、国道に行くんですかね、106号。でもファミリーマートも見えたら左って言ってなかった。言ってましたよね。ここ行っちゃいます。ファミリーが見えたら左行って、線路が当たに当たるから線路を渡る。あ、ガマカツさんで聞いてみましょうか。あ、そうですね、うん、すいません、あのマリンコープっていう場所に行きたいんですけど。こんにちは。車です。はい、そこをここの道路をこっちに行くと、そこがトンネルになってるんですよ。はい、ああ、でトンネルを抜けてもらって、はい、あの降りると、はい、あの大きいスーパーが出てきますね。そのマリンコープ。そうです。はい、じゃあ右行けば、右行けば、あの道なりに釣りますんで。わかりました。ありがとうございます。お気をつけて。すいません。どう見てもここだよね。ここですよ ね。でトンネルが800m か。こんにちは。ハーバーランド。マリンコープ。あ、マリンコープ。マリンコープ。こっちですか、マリンコープ。上？上？歩いていくんですけど、トンネルを抜けろって言われたんですよ。上から。歩道ないじゃないですか。ありがとうございます。すいません。危なかったですね。危なかった。聞いて声かけてもらってよかった。ねえ、本当。もうでかいと目立つからいいね。いいですね。あ、見守ってくれてますよ。間違ってないか、お姉さんたち。ほら。本当だ。どうですか。ですね。あと10分ぐらいで着けばなんとかなりますね。ね、この感じでトンネル歩くのね。怖いね、なんか怖いですね、ちょっとね。トンネルの入り口が見えてきましたが、なかなかの交通量。ちょっと空気が悪いそうですね。悪いよね。875m って書いてありましたね、今。三陸鉄道リアス線聞き込み発見旅、八木沢宮古短大駅でこの旅最大の難関が。ちょっと空気が悪そうですね。悪いよね。すごい。
しい。あと780m です。あと380。トンネルの中を歩くことおよそ12分、ようやく出口にたどり着きました。あ、コープって書いてある、あれですね。あそこまでも結構ありますね。あるね。あそこに何があるかですよね。でもあの中身じゃなくて形だって言ってたから。そうですね。ああ、こっち入っちゃいますか。これ波ですかね。ああ、波だね。ほんとだ。あ、よく気がついて、なんか溶けたのかなと思ってよく気がついたね。なんでコープなのに船の形してるんでしょうね。ね、なんか言ってたね、船形がもうここはね、うん、あ、ちょっと待ちようか。いや、着きました。ちょっと待って、ちょっと、ね、どんな感じ。時間はありません。休む間もなく撮影交渉開始です。どうしましょう。OK いただきました。説明の OK をいただきました。こんにちは。こんにちは。誰ですか。これなんで船の形にしたんですか。港町ということで、はいはい、船の形をしてるんですけれども、はい、やはりあの最初このドラっていうのも名前の由来がそのドラの根っていうのも一つ入っておりまして、はい、船で、はい、その進行するということで、はい、ちょっとこの枠の部分も波の形をして、もうすっかりこう海っていう形で、はい、作られています。じゃあここから港がなんか近いってことですか。そうです。あの少し行ったところに、はい、藤原ふ頭という、うん、ふ頭もございますし、ありました、はい、あ、全体的にもう海をイメージしたっていう、はい、ここマリンコープドラは宮古市で一番大きな盛況なのだそう。本当はこうゆっくり中も見てみたいんですけど、電車の時間があるので、すいません、はい、あとちょっとしかないので、そろそろ向かわないと。じゃあここちょっとあの登録させてもらいます。あのその今回10個登録しないといけないんですよ。おすすめの、ね、はい、場所、はい、登録ということで。名所登録9つ目は船の形がユニークな盛況、マリンコープドラに決定。ありがとうございます。じゃあどう、寒いんで中にお願いします。ありがとうございます。いやでも来た甲斐ありました ね、 ねずっとこのこういう船の形なんで、あっちもね、本当ですね、後ろの方まで、ね、こうもうつ次宮古ね、ね、もう寄らないからね。いや、なんか大きいんですかね宮古ね。いや、行ったことないから、ね、想像つかないね。足が、あと、いよいよゴールが近づいてきました。残す駅はあと2つ。次の目的地は終着宮古駅。10個目の名所登録なるのでしょうか。あ、来た来た。まもなく下り列車が参ります。こんにちは。はい、はい、こんにちは。よし、こんにちは。
ましたね。見つけちゃった。三陸鉄道リアス線聞き込み発見旅、八木沢宮古短大駅を出発し宮古駅を目指しますが、ほらちょっとそういうのあるんじゃん。ありましたね。見つけちゃった。うわ、機関車があるの。機関車があった。絶対みんなここいますよね。ここ降りたら絶対よ。しかも駅のそば。駅そば。うわ、洗濯間違えちゃった。なんと宮古の手前の駅で引退した本物の SL を発見。聞き込みできていれば名所登録は確実でした。午後3時49分終着宮古駅に到着。なんか街ですね。ね、街だね。あれ、タイムリミットまで5時でしたっけ。5時。ってことは1時間あるってことですね。1時間ある。よし、いいよ。はい、あ、さっきのニューヨーカー。あ、こんにちは。こっち遊び来てるんですか。もう一回お願いします。この辺に住んでますか。はい。私たちは英語の教師です。英語の教師。あ、そうですか。うんうん、好きなお店ありますか。あ、私の、はい、一番好きは、はい、サクサクです。サクサク。うん、サクサクは、はい、私の一番好きお店です。お土産と、うん、はい、あ、お土産でもいいよ ね。お土産屋さんでも全部は美味しいです。全部美味しい。じゃあ一回サクサク行ってみる。まっすぐと、はい、あ、右左ライトレフト。はい、はい、わかりました。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、サクサクという語感からすると洋菓子屋さんか何かでしょうか。でも場所は合ってるよね。うん、あ、でも、あ、書いてある、サクサク。あ、本当だ。あ、なんかたくさん雑貨屋さんですかね。あ、すいません、ちょっとよろしいですか。ここは何屋さんにあるんですかね。雑貨屋です。雑貨屋さん。訪れたサクサクは雑貨店。聞き込み情報とはちょっと違いました。宮古けしっていうのがあるんですけど。宮古けし？こけし？はい。ここでしか、あ、ここで作ってもらったものなので、うちで頼んで、はい、頭が昆布で、あと帯留めがウニです。で、宮古の、鳥はウミネコなんですね。はい、でウミネコが飛んでるっていうことで、うん、これが宮古けしです。これは、宮古のことを好きな人たちが語っているという、はい、本なんですけど、雑誌なんですけども、はい、あと CD が入ってます。宮古人ブルースとかで。これインパクトない。インパクトあります。宮古人ってなんかここの地元の。あ、そうです。宮古の人たちが宮古のことをこう語ったり、あとは昔の地図がこう書いてあったり。ああ、はい。宮古への郷土愛が詰まったようなこちらのお店、とっておきの名所を教えてもらえるかもしれません。宮古っぽいなっていう場所なんかありますかね。海しかないですよね。浄土ヶ浜っていう海しかない、ね。国立公園で、リアス式海岸の有名な海があるので、はい、そこからでも車で15分。車で15分歩いて、あの5時までに終わらせなくちゃいけないんですよ。送ってもいいですけど、はい、でも K に入りますか。 K 入ります。 K 意外と点数高いです。頭が収まれば。あ、大丈夫です。ぜひ、じゃあ、はい、お願いします。はい、すいません。ぜひ、はい、これも良かったんですよ。これも良かったんですよ。はい、じゃあ今車を、はい、はい、お願いします。はい、はい、お言葉に甘え車に乗せていただきます。で、僕前に出しますから。あ、大丈夫ですよ。私こっち右に行くんで。一番後ろまでちょっと頭はね、あ、全然。じゃあこれ、あの、倒してください。はい。うわ、嬉しい。うん、初めてこっち来た車乗った。ねえ、あ、本当です。はい。
3人を乗せた車は海へと向かいます。ああ、もう本当にもう この距離でもう俺たちアウトですよ。もう5時になってましたよ、ここ歩いてたら。うん、5時になっててタイムアウトみたいな。でも本当大丈夫ですかね、撮影時間とか。大丈夫、そこに5時つけば大丈夫ですか。あそこに5時ですけど、はい、浄土ヶ浜の文字が見えてきました。いや、すげえ、あー、きれい。あー、すごいですね。あー、ありがとうございました。わー、すごい景色。ここ、最高ですよ、ここで。もう全然。あの、リアス式が分かりますね、なんかこう。あー、そうですね。あー、すんごい綺麗。ずっとまっすぐとサンフランシスコです。そうですね、やっぱりそうなんですね。やっぱりそうだ。もう単純に。単純に忘れて。三陸復興国立公園は震災後の平成25年にできた公園。青森県から宮城県にかけ三陸海岸一帯に広がっています。ここ浄土ヶ浜は宮古を代表する景勝地で、その美しさから一年中訪れる人が絶えません。まあ、でもご好意でね乗せてもらえたので本当に助かりました。本当に助かりました。歩いたら絶対1時間以上かかってるもう無理ですね、ということで登録決定でございます。どうですか、大丈夫ですね。はい、あー、 OK 出ました。実家署名の名所登録は宮古を代表する美しい海浄土ヶ浜に決定。5時前に、登録できました。ありがとうございました。ありがとうございました。いかがでした。いやでも今回こういう旅初めてだったので、はい、いいですね、地元の人にいろいろ聞いて、はい、そこに向かうっていうのが、はい、最後あの外国人の人に聞かなかったらあの、ね、宮古坊ちゃんにも出会ってないしね。そうですね、もしかしたら食事で終わってたかもしれない。終わってたかもしれないですよ ね、もしかしたら ねこんな絶景に、あ、そうか、最後、ね、出会えるとは限らなかったので。よかったですよ、ね、いい出会いがありました。今回いい出会いがありました。またぜひあのなんか違うところで春だね、ちょっと寒かったんでこの暖かい時にぜひぜひまたよろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、ありがとうございました。出会いの数だけ名所あり、たくさんの触れ合いに助けられた人情あふれるローカル線の旅。お世話になった皆様、本当にありがとうございました。